BMW の充電器を使いやすく改造します。いい天気ですね。皆さんいかがお過ごしでしょうか。こんにちは、オートウエストエンドです。とは言ったものの、いい天気というより暑いので、ちょっとね冷たいものを調達します。はい、ということで熱いコーヒーを飲むというね、なんか人って矛盾だらけ。はい、それでは今日の作業に移っていきたいと思います。こちらが BMW X5 の充電をしているバッテリーチャージャー。今までにね動画を上げてきましたが、こちらちょっとねスペックを見てみましょう。最大で 6A、 これまた重要になってきますので覚えておきます。このチャージャー、性能面で全く問題なくとても大活躍してくれているんですが、ちょっとね使いにくい点があります。ということで今日はねこちらの丸型端子のついたコネクター、そしてその延長ケーブルを購入しました。これを使ってチャージャーを使いやすく改造していきたいと思います。最近の BMW は電力をめちゃくちゃ使うので、定期的な充電がね結構キーになってくるんですが、毎回この割り口を使って車両側に接続するのが結構手間でした。ですのでこちら丸型端子をもう常に車両側に接続しておいて、ケーブルの先端で取り外しできるようにしたいと思います。ちなみにこちらにヒューズが入っていますが 10A となっています。先ほど 6A となっていましたので、これでね大丈夫そうですね。瞬間のアンペア数はちょっと 6A より超えるかもしれませんが、10A あれば大丈夫でしょうと。そしてこの丸型端子を使った接続方法、高級な CTEC と呼ばれるカーチャージャーではすでに採用しています。BMW 乗られている方で CTEC の使われている方結構いらっしゃるかなと思いますが、なんせ高いんですよね。性能面では僕のでも問題ないんですが、価格でいうと3倍ぐらい違います。ということで今回は僕のチャージャーに CTEC の使いやすさ、それを追加したいなと思います。そこでミソになるのがこちら、クイックコネクターと呼ばれる接続方法。バイクのバッテリー充電で使われている方もいらっしゃるかなと思いますが、ここで充電器と接続することができれば頻繁に使う僕としてはとても便利になると思います。そして映像の方では今マイナス線をねこう辿っていっています。接続方法でテレコになってしまうこともあるので、また後ほど説明したいと思います。そして延長ケーブルの反対側、こちらをチャージャーにつなげるんですけども、この割り口をもう取り除いて、そして直接ここのチャージャー本体の配線に割り込ませるというのが今日のプランになります。はい、そしてこのコネクタ左右で形状はね全く同じなんですが、出ている配線の色がね上下異なりますよね。車両側に接続する部分は今左手で持っている方、そして右手に持っている方はもう取り除いて、配線のみをバッテリーチャージャーに接続割り込ませていきたいと思います。こちらの丸型端子の方のクイックコネクターはもう車両側にね設置するだけですので、こちらは今日は使いません。また次回設置動画作っていきたいと思います。延長ケーブルの方のコネクターをまず切り離します。このコネクター自体もねまた別の機械に使えそうなので、少し長めに取っておきましょうか。ですがこれ日本の Amazon から取り寄せたんですが、なかなかこのワイヤーカッター部分がうまくいかない。ギボシかしめるのはねもうめちゃくちゃ使いやすいんですが、切るのはあんまり得意ではないよう。びっくりするぐらい簡単に切れる。割り口も切り落とします。
こちらもまた別の用途でね使えると思いますので、ちょうど同じ長さになるようにして切っておきます。先ほど切り落としたコネクターと一緒にくっつけて丸型端子でもワニ口でも接続できるように加工するのもいいですね。もうちょっと長くやった方が良さそうですね。これゲージをねちょっと広げて長めに被覆を向きます。最近 DIY ラボという A モンのスポンサーしているブログなんでしょうかね。あれでこの被覆を向いた後全部取らずにそこでよじると簡単にねこの導線をねよじることができると。これ神がかってる裏技、知った時は衝撃でした。バッテリーチャージャーと延長ケーブルの端っこをこのようにしてね割り込ませて接続していきます。はい、後でこれミスります。 2.5mm の圧縮チューブを使ってこれをね入れていますが、いつもその車いじりで使う配線よりね格段に太いんですよね。だからこれで間に合うわけがなかったんですが、もうねいつもの感じでこれ使って失敗しました。はい、続いて苦手なハンダ付け、精一杯頑張ります。このハンダゴテのね火力というんでしょうかね、そのパワーが弱いので、それも原因だと思うんですけどね。そしてこの配線自体も太いのでなかなか熱がねその導線に伝わってくれないので、このいい温度に達するまで結構時間がかかりました。はい、この出来雑ですが、やっぱ被覆がね溶けちゃいますね。もっと早く手早くやらなければいけませんが、そして圧縮チューブがねもう立ち往生、もう前にも後ろにも動けないぐらい詰まっております。もうこれカットして 4mm のチューブで再挑戦したいと思います。どうでしょう、さっきよりはマシですかね。はい、ハンダ付けできました。僕手元に透明の圧縮チューブしか持っていません。黒だとねちゃんと隠れていいんですけどね、これもともと iPhone の充電ケーブル、あれ白なので断線した時にねこの透明が活躍してくれたんですが、こういった車にはねこの黒がやっぱりいいですよね。ということで結局ビニールテープでね目隠しというか、もうそれだけのために巻いております。
はい、というわけでバッテリーチャージャーとクイックコネクターがついている延長ケーブルの結束ができました。バッテリーチャージャーからこの部分を返して、そしてそのままクイックコネクター、そしてクイックコネクターを丸型端子のついたクイックコネクターとこちらで接続をして、この丸型端子が車両側のバッテリーターミナルに接続されると。はい、そして車両側にね、丸型端子を設置するという作業につきましては別の動画にしたいと思います。もともと CTEC の充電器を買われて、でその丸型端子を車両につけたいという方はね、この動画見てもしょうがないと思うので、このね、車両側に取り付けるところだけを見たいと思いますので、それをね、次の動画で上げたいと思います。めちゃくちゃ便利になりました。お楽しみにしていてください。それでは今回の動画参考になったという方は、いいねボタン、登録ボタンをお願いいたします。今回も最後までお付き合いいただきありがとうございました。またお会いしましょう。